おう、キリトにお客さんが来てるぜ。カフェスペースで待ってもらってる。あ、キリトくん。セブンか。今日もシャムロックの取り巻きを巻いてきたのか。うん、でもすぐに戻るから大丈夫。隣に座っていい？ああ。さて、何を頼もうかな。なあセブン、君が前にインタビューで言っていたことについて聞いてもいいか？うん、いいよ。セブンファンからの質問コーナーってやつね。いや、博士としての君に質問なんだ。ああ、そっちの方ね。うん、別にいいよ。君はあの茅場明彦の作り出した VR 世界について、否定はできないと言ってたけど、あれはどういう意味だったんだ？技術者としてあれを作り出したことは素晴らしいって素直に答えたつもりよ。私は残念ながら SAO にログインすることができなかった。でも SAO のシステムを継承したこの世界だって十分この技術の凄さは分かったわ。どういうふうにすごいと思ったんだ？現実で不可能なことを可能にする、それはこの VR 世界でのみ感じられる疑似体験の粋だよ。つまりこの仮想世界は今後現実世界を超越する可能性を秘めてるの。言いたいことはわかる。確かに俺も技術としては素晴らしいと思うよ。でも彼が行ったことは許せることじゃない。君もそう思ってるんでしょ？私はこの技術を研究の糧にしたい、それだけよ。君の研究？七色博士は何を研究してるんだ？クラウドブレイン。クラウドブレイン。キリト君に言っても無駄だから言いはない。え、そこまで言っておいて教えてくれないのかよ。俺案外話は通じると思うぜ。だったらなおさらね。研究はアイデアが全てよ。パクられたくないもん。確かにその通りだな。そんなに気になるならいつか私の研究チームを受けてみて。チームリーダーを自ら推薦してあげるから。博士直々の推薦なんて光栄だな。キリト君が現実世界の私の研究室へ訪ねてくるの楽しみにしているわ。
ろしく。あのボス攻略を手伝ってほしいんだけど。わかった、手伝うよ。ありがとう、よろしくね。閉じ込められたわね。このモンスターを倒さないと部屋の外に出られないみたいよ。私たちはこっちのモンスターを倒すから、あなたたちはもう一体をよろしくね。ああ、わかった。やっ、
こよ。絶好調だよ。やりましたね。お見事です。わーい、お宝ゲット。モンスターを倒してくれてありがとう。そっちのアイテムはあなたたちの取り分だよ。あと、宝箱が空っぽだ。先に攻略されていたか。よし、次だ次。出すような音がするな。この先に進むとボスがいるな。このままボスに挑もう。おう、気合い入れていこうぜ。